経済の天才のムン大統領のすることだから間違いはないんじゃないんですか。今回はナギョンボン氏、ルン政府になってなかった罪できた、家がある罪、一生懸命貯金した罪をお届けします。記事は中央日報日本語版からです。韓国野党系ソウル市長候補に名前が挙がっているナギョンボン元議員が、健康保険公団の所得中心付加体系改変に伴う被扶養者剥奪事例を挙げて政府の租税政策を批判した。ナ氏は15日 Facebook に、ムン・ジェイン政府は金持ち増税を掲げるが、実は金持ちでもない人々まで無理やり金持ちに区分して税金をかき集めていく庶民増税をしていると主張した。続いてナ氏は、ムン・ジェイン政府になって国民になかった罪ができたとし、家がある罪、一生懸命稼いで貯蓄する罪だ、そのように無理に作った罪に税金という名前の罰金を付加するとした。ナ氏は、最近インターネット掲示板やコミュニティに入ってみると、引退した両親の被扶養者資格剥奪がいよいよ始まったと訴えるコメント等が掲載されているとし、老後の備えのために用意した住宅から家賃何十万ウォンをもらって生活する年配の人に被扶養者剥奪という思わぬ災難が降りかかってきた。子女にとってはすぐに両親に小遣いを渡さなければならない負担が迫り、メンタル崩壊に陥るほかないと強調した。ナ氏は、言葉は健康保険料だが事実上の税金だ、政府が顕微鏡のように財産と所得を覗き見て、必要な時になるとこちらから取っていき、あそこから取っていき、国民は座り込んだ場所で全て身ぐるみを剥がされるとし、特に地域加入者には住宅工事価格の急騰と被扶養者資格の強化が直撃打になるだろう。不動産政策の失敗で住居価格が上がるだけ上がって、その分税金をもっと出せというので、すぐに家を売ってどこかに追い出され、その金で出せということでもなく、何を一体どのようにしろというのかわからないと指摘した。ナ氏は、地域加入者の健康保険料付加体系を所得中心に次第に改変していって、長期的には租税制度案として編入させて、公平性と予測の可能性を高めなければならないとし、健保料策定意思の決定構造を透明化、専門化し、恣意的な引き上げを最大限防がなければならないと強調した。ナ氏は、結局必要なのは庶民減税だ。今ムン・ジェイン政府は金持ち増税を掲げているが、実は金持ちでもない人々まで無理に金持ちに区分して税金をかき集めていく庶民増税をしているとし、誠実に一生懸命生きて基盤を作った人々だ、こういった人々の汗と涙にまで税金を貸してはいけないと話した。一方、今年から金融所得、公的年金、勤労所得の合算が年間2000万ウォン、約190万円以上、不動産など財産が3億6000万ウォンを超え、合算所得が年間1000万ウォン以上、賃貸未登録の場合、年間400万ウォン以上、賃貸業も年間1000万ウォン以上の収入がある場合、健康保険被扶養者の資格が剥奪される。以上が記事の内容でした。それでは、この記事に対する日本のネットの反応を見てみましょう。何を一体どのようにしろというのかわからないと言ったって、そういう決まりをこしらえた人も分かっていないんじゃないかと思うんですよね。いいんじゃないですか。あの人を大統領にしたのは他ならぬ国民なのですから。ただ次の大統領が親日とか掲げたら本当に迷惑なんで、ぜひ反日継続でお願いします。この日本にも文に劣らず、そういう基本思想の政党も政治家も進歩的文化人もいる。最も恐ろしいのは、そういう輩の言を公平公正正義なりと上手に利用し、あらゆる場面で
増税の手立てに流用する財務省。最も愚かなのは、いずれ財務省に悪用されることも、理解できずに正義感ぶって、浅はかな公平公正正義を主張しまくる市民活動家。なかなかしっかりしたご意見で頼もしい限りですが、あなたたちが率いた野党が国民からそっぽ向かれた結果が、今のムン政権の強権政治を許してるわけで、まず我が身の反省からでしょう。その姿勢が感じられないから、支持率逆転に時間がかかったと思うが、その金は、もともと韓国造幣局が作ったもの。だから、その金は国のものです。ここが、韓国のいいところ。金取れるところは、どこでも、誰でも、しつこく文句言えば反逆者扱い。社会主義ならまだいいが、最強独裁政治に、軍総統閣下の誕生も近い。日本もそんなに笑ってばかりはいられない。給与所得が1000万円を超えた瞬間に、極端な所得税や保険料などの負担増など徹底的に叩かれる。給与所得が低い若い頃はいいんだろうが、子供が大きくなって大学に進学したりする頃になると、給与アップ分以上に税金や徴収分が増えてしまう。この国で、よくも革命が起きないのが不思議でならない。世界でも聞いたことがない話だ。北朝鮮ならあり得るかもしれないが、北朝鮮族根のムンジェインだからこその話だろう。レッドカーテン入りしたら、もっとすごい話が聞けそうだ。国民のために尽くしているムン大統領閣下の政策を批判するな。もうすぐ、敬愛する首領様への不敬罪や生きている罪ができるから心配する必要ない。その通りだ。ムン・ジェインのやつは、弁護士出身のくせにやることはご都合主義。人権派弁護士なんてデタラメだよ。法治主義で、絶対禁止の事後立法も平気で作り、100年前のことで、何の罪もない子孫を罰する法まで作った。今は、辞任後、数々の悪事の処罰を免れるため、改革と称して検察解体に必死だ。ウォンだからよくわからないけど、円に換算すると、庶民を無理やり金持ちグループに入れているのがわかる。無理やり徴収した税金は、ムン・ジェインとその仲間たちで山分け。これが、韓国国民の選んだ道。人ごととはいえ悲惨。みんなで選んだ、ムンムン閣下を大事にしてください。まだ、我が国との完全断交という、大きな仕事が残っているので、誰が何と言おうと、韓国民が選んだ大統領、選んだ有権者にも責任があるし、国民は運命を受け入れることになる。勝手にやっててくれ、日本を当てにするな。ムン氏とその取り巻きの青瓦台スタッフの平均財産が2億円程度あるのに、左翼が聞いて呆れる。まあ、でも、前任者を無理やり引きずり下ろして、現職を大統領に祭り上げたのは半島南部国民なので、これも、すべて国民の自己責任。自分たちが選挙で選んだ天才大統領が、社会主義国を目指しているんだから、黙ってついていくのが当たり前の話。文政府になって、なかった罪ができたと言うけど、国民が直接選挙で選んだ大統領なんだから、その罪は国民の作ったものでもある。極論で言えば、韓国は罪人だらけの国だってこと。罪人に罰金を科すのは当たり前で、その罰金が税金に化けただけのこと。罪がどうとか言うよりも、どの党も将来は監獄行き、確定の大統領候補しか出せないという無責任な国民性からどうにかした方がと思うが、それが無理だから韓国なんだよな。笑。与党も野党も言うだけ無駄なのが韓国。与野党の立場が逆転すれば、これまた互いにやりたい放題。最大の罪は韓国人そのものなのかもしれない。以上、
日本のネットの反応でした。日本のマスコミもこれが本当の民主主義だと大絶賛していた。ハンコクさんお得意のろうそく持ってみんなでまた集まったらどうにかなるんじゃないですか。選挙じゃなくてろうそく集会で大統領を辞めさせられるんですよね。気に入らなければろうそく持ってみんなで集合。季節的にもクリスマス近いし、ちょうどイルミネーション代わりにもなるし、一石二鳥じゃないですか。それとも中共肺炎のせいで集まれないのかな。知らんけど。最後までご覧いただきありがとうございます。よろしければ評価をお願いします。最近動画の審査が厳しくなり、通らない動画が多くなってきました。もしもの時のためにサブチャンネルともどもチャンネル登録とベルのマークを押して通知登録、そしてツイッターのフォローをよろしくお願いします。チャンネルの登録をしていただけると今後の質向上とチャンネル運営の励みになります。それではまた次の動画でお会いしましょう。